はい、こんにちは。税業専門税理士、川南です。本日の YouTube 動画は、インボイス制度がスタートして、皆さんが間違いやすい、混乱しやすいだろうな、というポイントをピックアップして、項目ごとに紹介します。インボイス制度を勉強したり、知識を入れたりするとですね、知識は上がるんですけど、知識が上がるがゆえに、こういった混乱や勘違いが起こりやすいよっていうポイントのみを本日ピックアップして紹介しますので、動画ぜひ最後まで見てください。私はオンラインサロンの運営と、いろいろとその他 SNS をやっております。また、ビジネス書を2冊出版しております。こちらすべて概要欄のリンクから詳細飛べるようになっておりますので、ぜひ概要欄の方一度チェックしてみてください。それでは早速本日も一緒に勉強していきましょう。はい、インボイス制度の混乱とミス項目、きっとここ皆さん混乱するんじゃないでしょうか。その項目を事前にピックアップして、10月の1日に間に合うように情報を提供していきます。本日の内容です。まず10月の1日からいよいよインボイス制度が走り始めます。制度のスタートです。これに伴ってですね、やはり皆さんが間違いやすいポイント、知識を得れば得るほどですね、混乱しやすいポイントがあるんですね。この混乱ポイントを本日は順番にピックアップして紹介をしていきたいと思います。まず間違いやすいポイント、1万円未満の処理です。これ実は2種類あるんですね。そこで2つあるゆえに間違いやすい、混乱しやすいので動画で解説をします。そして2つ目、消費税の計算方法、こちらもですね、だんだんと混乱してきたり、あれ結局どれを使えばいいんだっけというふうになりがちですので、こちらもすっきりさせるために解説をします。そして次に経費計上と混乱する方が出てくるんじゃないでしょうか。要は消費税のルールと所得税のルールが頭の中で混じってしまうと、この現象が起こるんじゃないかなと予測をしております。こちら間違いないように動画最後までご覧になってください。ではまず最初にこの1万円未満の処理の処理について解説をしていきます。はい、まず適格請求書、要は10月の1日の制度がスタートしたらですね、この適格請求書、インボイスって呼ばれるものなんですけど、このインボイスの領収書、請求書を発行するということに制度が変わります。まず基本のルールを押さえましょう。こちらが適格請求書、インボイスと呼ばれるものの要件になります。1から6番まであります。皆さんが普段発行しているこの領収書や請求書、きちんとこの要件1番から6番まで該当するように発行できるように準備をしておきましょう。これ10月の1日からね、切り替わるんですけども、中にはですね、もうね、準備して登録番号載せて請求書、領収書、取引先に渡してますって方ももうすでにいらっしゃいますし、もしかしたらですね、会社や取引先によっては9月のところに請求書や領収書を出したんだけど、支払いが10月になる場合はですね、やはり適格請求書の要件というよりは、多分大きなポイントはこの登録番号になると思うんですけど、登録番号を記載した領収書、請求書にしてほしいっていうような要望も来る可能性が高いですので、しっかりとこのインボイス要件6つをクリアしている請求書、領収書を出せるように準備をしっかりとしておきましょう。これが基本になります。この適格請求書の要件なんですけど、そこまで難しいものではなくてですね、今まで出していた、発行していたものにこの登録番号を載せて記載する、これが大きな変化、大きなポイントとなります。その他ですね、消費税を区別して記載をしなければいけないというルールに10月の1日から変わりますので、そちらができてない方はですね、しっかりとそちら区分表記をするようにしましょう。こちらが要件、要はインボイスというものの基本内容になっております。では次のステップに行きます。次にですね、適格返還請求書っていうのを出さなければならないパターンというのがどうしても出てきます。ビジネスをしているとですね、皆さんもこういったねことにねなったことがある方が多いと思うんですけど、どうしても返品や値引きの対応をしなければならない時っていうのは、経営やビジネスをしていると出てくると思います。返品や値引きがあった時もですね、今までですとそこまでね気にしなくても、まあ返金の手続きをしたりというようなことで済んでいたんですけど、インボイス制度がスタートしますと、この返還、要は適格返還請求書もきちんと要件を満たして作成をして取引先に渡さないといけないよというルールに変更になります。ですので返品や値引きが出た場合にはですね、返還請求書を出さなければいけないというのが基本のルール
るになります。そこで一つ出てくるのがですね、この返品や値引きはいいんですけど、自分たちが銀行などを使って振り込んだ場合の振込手数料、また相手先がですね振り込んでくる時に手数料を引いて振り込んできたっていうような経験ないでしょうか。こういった場合にも適格返還請求書っていうのを出さないといけないんですかって質問が多いんですけど、次のスライドで紹介します。少額な返還については免除されるよというものがありますので、次のスライドで解説をします。はい、こちらが少額な返還インボイスの交付義務免除について書いてある表になります。こちら国税庁から出ております。返品や値引き割戻しなど売上にかかる対価の返還を行った場合はですね、返還インボイスの交付義務を免除しますよというものになります。ただし気をつけてくださいね。金額が税込み1万円未満である場合は交付の義務が免除されますが、これ以上になりますとやはり返還インボイスというものを発行しなければいけませんのでお気をつけください。このルールによってですね、先ほど言ったように振込手数料を差し引いて支払った場合のケースは、この支払い手数料というのがですね値引きに該当するということで、本来でしたら返還インボイスの交付が必要となってくるんですけど、振込手数料のたびにこのようなね取引をしていたらですね大変なことになるということで、返還インボイスの交付は不要ですよというルールが設けられております。そしてこちらの少額返還インボイスの方は、会社の規模の制限や時期、いつからいつまでしかこれは使えませんよっていうのはありません。どんな大きさの会社でもですね、大企業でも中小企業でもフリーランスでも個人事業主でも使えて制限はありませんので、ここしっかりと押さえておきましょう。さて次、これと似たような特例が令和5年にですね発表されました。同じような似たルールになるため混合してミスをしやすいので、本日ここが一つ目の混乱するポイントとして紹介をしていきます。そして次の紹介するものをですねしっかり理解して区別をしておかないと、この交付免除や経過措置というのを押さえておかないとですね、結局正しい経理、正しいルールに乗った経理処理ができなくなりますので、しっかりと2つ押さえておきましょう。こちらが1万円未満の少額経過措置というものが出ました。これ令和5年に発表されたものです。さっき紹介した1万円未満の話はですね、もう少し以前に、これが発表される前に発表されたものになります。まずこちらのね、新しく出た方の1万円未満の少額経過措置について解説したいと思います。一定規模以下の事業者が行う仕入れに対する支払いの対価が1万円未満の時はですね、今まで通り帳簿に保存してあれば仕入れ税額控除が認められますよという、この少額経過措置というものが出ております。こちらが発表されました。こちらはですね、先ほどの違って会社の規模と期間に期限があります。しっかりと押さえましょう。まず規模なんですけど、基準期間の売上高が1億円以下の方は該当します。ですのでおそらくこの動画を見ている方はですね、売上が1億円あるって方はねなかなかいらっしゃらないと思いますので、ということはですね、今視聴者の方ほとんどの方がこれに該当する可能性が高いってことですね。これもう少し解説を見ていきます。経過措置になるため、こちらは期限があります。いつまでかと言いますと、令和11年の9月30日までに行う課税仕入れについてはですね、適格請求書の保存がなくても、つまりインボイスがなくてもですね、仕入れ税額控除を認めますよという経過措置になります。ですのでこの条件をクリアした方はですね、インボイスじゃなくても仕入れ税額控除が可能というふうに覚えておけばいいかと思います。しかしこのね経過措置があるってこと自体は知らなかったり、経過措置にね期限があるっていうことを知らずに、その期限が終わった後も仕入れ税額控除をしたりしてますと、経理ミスの原因となり、正しい経理ができないということで、正しい確定申告ができないということになります。こちらもしっかり押さえておきましょう。もう少しまとめますと、少額経過措置の対象者は基準期間の課税売上高がまず1億円以下の事業者であること、またはこれちょっとまたはも一応あるので紹介しておきます。特定期間の売上高が5000万以下、これに該当すればですね、少額経過措置の対象者となります。そして先ほど言ったように適用期間があるのでご注意ください。令和5年の10月の1日から令和11年の9月30日まででこの経過措置は終了します。
ここでまとめますと、先ほどの1万円のものと今回の少額経過措置の1万円の違いは何なのかと言いますと、最初に紹介したものは少額な返還インボイスの交付義務免除でした。これはどういった時に使えるかと言いますと、売上に関する返品や値引きがあった場合に該当するものです。こちらは会社の規模や期間の制限はないってものですね。そして今紹介したものはですね、少額経過措置になりますので、返品や値引きではなくて、課税仕入れ、要は経費の支払いや仕入れた誰かから商品や物を仕入れた時に支払うお金のことは経過措置が決められてますよってことです。こちらに関しては先ほども紹介したように売上高に制限がありますし、期間にも制限があるってことになります。そしてどちらもですね、金額が1万円未満っていう風になってますので、ここでですね同じ金額が出てきますので、皆さん混乱しやすいのじゃないかということで、項目としてピックアップさせていただきました。さて、それでは次の混乱しやすいこと、混乱しやすい項目ピックアップしていきます。はい、次に混乱しやすいポイントは消費税の計算方法になります。今までですね、消費税の計算方法は2種類しかなかったんですね。一般課税と呼ばれるものと簡易課税と呼ばれる2種類で消費税の申告書を計算していました。それがですね、今回特例が出まして、実は新しく計算方法が1種類増えます。こちら2割特例というものでして、今までの2種類の消費税の計算方法にプラスワン、新しい計算方法が出たというふうにね、思ってもらえればいいかと思います。こちら国税庁のこの表になるんですけど、この表ね、分かりやすいのでピックアップしてきました。まず2割特例についてなんですけど、詳しくはですね、こちらのインボイス制度2割特例最新情報というところで紹介してますので、詳しく知りたい方はね、こちらの動画見てください。で、今回はですね、これ2割特例がどういった方がまず使えるかというと、売上高が1000万以下、つまり免税事業者の方がインボイスに登録することによって課税事業者になりますよって方のみ限定使える計算方法が2割特例となります。ですので売上高が1000万以下の方っていうふうに覚えてください。届け出は不要です。そしてこちらが一般課税と簡易課税のね、計算方法、今まである消費税の計算方法です。ですので売上が1000万以下で初年度は2割特例を使ったんだけども、次は1000万超えて2割特例が使えない年になったから、じゃあどっちにしようかなっていうふうに、一般課税を使うのか簡易課税を使うのかっていうのを選ばなければいけないという計算方法のルールに変更になります。ですが、ここも気をつけておいてください。簡易課税はですね、売上高が5000万以下の方しか使えない計算方法になりますので、ここもしっかりと押さえておきましょう。また簡易課税は事前の届出が必要になりますので、ここの届出の提出期限、本当に気をつけてください。この提出期限についても2割特例のこの動画の方で解説をしております。そしてですね、もう一点大事なポイントがあるんです。この2割特例と簡易課税を使って消費税の計算方法を選んだ方はですね、そもそもインボイス保存が不要となります。これどういったことかと言いますと、自分の仕入れ先や外注先、経費の支払い先に支払った側から来る領収書請求書ってありますよね。その領収書請求書はインボイスの保存が不要になりますので、いちいちこれ要件をクリアしてるかとか、また細かいチェックが不要になるんですね。ですので10月のインボイス制度がスタートすると、まあほとんどの方がですね、インボイス制度を登録したことによって消費税の申告が発生するような方は2割特例か、また簡易課税の選択をする方が多いんじゃないかという予測ができます。ただし中にはですね、2割特例や簡易課税を使わないで一般課税で計算した方が消費税の納税額がお得になる、要は安くなるっていう方もいらっしゃるんですね。ということはですね、この2割特例を使うのか、一般課税がいいのか、簡易課税を使うのかっていうのをですね、毎回毎回予測して自分でね、判断していかないといけないことになりますので、お気をつけください。そして間違いやすい項目なんですけど、2割特例と簡易課税を使うとインボイスの保存が不要なので、比較的経理作業がインボイス制度がスタートしたらですね、楽になるよということになります。というわけで消費税の計算方法が3つに増えましたので、ここがまた皆さん混乱するポイントだと思いますので、まとめさせていただきました。各計算方法、この一般課税ってどういう計算方法なの、簡易課税ってどういう計算方法なのっていう方はですね、過去に動画を作ってあります。では次に混乱しやすいポイント3つ目を紹介します。混乱しやすいポイントとしてですね、消費税の今ね、皆さんインボイスについての勉強をしてるとですね、インボイスの保存がいるとか、インボイスの要件をクリアした領収書請求書を集めないといけない、インボイスの条件を満たしてない、またですね、番号がないと仕入税額控除ができないということでですね、皆さん
なかなか混乱してくると思うんですよ。で、消費税のインボイス保存、要は的確な請求書のものはですね、仕入れ税額控除が消費税の計算上できるよというルールになります。こちら仕入れ税額控除についてなんだそれはという方、また仕入れ税額控除って一体どういう意味なんですかって方はですね、私過去に仕入れ税額控除を分かりやすく解説した動画撮ってますので、こちらの方を見て勉強してみてください。そして今回このインボイス制度がスタートすることによって、仕入れ税額控除ができるできない要件があることによって、できないできるっていうようなことをね、学んで勉強しているとですね、次このポイントを混乱しやすいんです。所得税の経費計上と混乱してくるってことです。次のスライドで解説します。はい、消費税の計算上はインボイス、最初のスライドで見た適格請求書インボイスの要件をねクリアしていないと仕入れ税額控除に使えませんので、この要件をクリアする必要があるんです。こういうふうに学んでいくとですね、領収書や請求書レシートを見てですね、あれインボイスじゃないと経費にもできないんじゃないのというふうに勘違いをする方が出てくると思うんですよ。これ消費税のルールと所得税のルールがごっちゃになることが要因なんですけど、こちらしっかり押さえておいてください。インボイス制度というのは消費税のルールの変更です。ですので所得税の方はですね、今まで通りで大丈夫ですので、インボイスがないから、番号がないから経費に計上できないんじゃないかって勘違いする方大丈夫です。所得税の計算の場合はですね、経費に計上するのは今までのルールで OK となりますので、インボイス番号がないから経費にできないというわけではありません。仕入れ税額控除ができないという意味合いですので、ここを混合しないように気をつけましょう。というわけで本日の動画では皆さんがミスしたり勘違いしやすい3つのポイントを紹介しました。まず1つ目がですね、1万円未満の間違いやすいポイント、そして消費税の計算方法が3つに増えたよっていうことで、3つのね方法がどのように何が違うのかっていうのを紹介させていただきました。そして3つ目がですね、このあれですね、経費に計上できないんじゃないかっていう勘違いが発生するんじゃないかという3つのポイント、皆さんしっかりと押さえてミスのないように、また知識がね勉強すればするほどわからなくなってくるポイント3つになっていると思いますので、しっかりと押さえましょう。はい、私はオンラインサロンということで、税理士川南のオンラインサロンを運営中です。オンライン上に税理士を味方につけることができます。詳しくは概要欄の URL から進めます。最近ホームページを大リニューアルしたところですね、申し込み者数が毎日リニューアルしてから2名から3名ほど必ず確実にお申し込みが入るという状況が続いております。皆様ありがとうございます。次でね、4つのメリットを紹介します。はい、おすすめポイント4つあります。まず1つ目、質問と相談がオンライン上でいつでもできるということで、専門家のサポートを得る、専門家のサポートがつくというのが1つ目のメリット。2つ目のメリットは情報共有の場ということで、メンバー皆さん起業家ばかり、経営者ばかりが集まってますので、起業家コミュニティができるということが2つ目のメリットです。ビジネス経営してるとですね、他の人は一体どうなってるんだろう、どうなってんだろうって気になることありませんか。そして3つ目、最新記事のインプット、記事の購読権利がついております。私が平日毎日ビジネスに関することをですね投稿してますので、その記事を読めたり、また過去メンバーさんから来ている質問を全て読むことができます。これが3つ目のメリットになります。4つ目のメリット、サロンメンバーの限定特典なんですけど、 Zoom 会議の参加権利があります。2ヶ月に一遍 Zoom 上で皆さんメンバーと一緒に質問や相談ということでサロン Zoom をするんですけど、そこでですもね、情報も共有できますし、私に対して質問や相談をすることができるということで非常に好評です。メリットは4つになります。詳しくは概要欄に載ってますので、ぜひ参加の方お待ちしております。はい、そして YouTube のチャンネル登録まだの方、ぜひよろしくお願いします。またコメントや感想や高評価ボタン押してもらえると励みになりますので、ぜひぜひお願いします。ビジネス書を2冊出しております。こちら Amazon Kindle 版とありますので、ぜひぜひチェックしてみてください。はい、というわけで本日の動画以上になります。皆様インボイス制度がスタートするとですね、混乱するポイント、またですね、効率がよくいかなくてなかなかトラブルやミスが出てきたり、また取引先に迷惑をかけるっていうのが一番まずいことです。信用を失う可能性も高いです。ですのでインボイス制度をしっかりと対応できるように、またスタートしてスムーズにね対応できるように、今からの準備が非常に大事になってくるかと思いますので、ぜひ私が出している他のインボイス動画めちゃめちゃたくさんありますので、過去の動画もぜひ見漁ってください。それではまたの動画でお会いしましょう。自営業専門税理士神奈美でした。それ